はい、ジノジャッジメント、市民さん、ジノに占い師、霊能師、彼の1、ゾンビ1、天の弱1ということで、ジノジャッジ、イエス、アイビル。なんで今英語になったんだ。イエス、アイビル。はい。はい、やります。さて、ゾンビいるのか、ゾンビ天の弱、ゾンビどうすんだ一体。俺ちょっと市民のつもりになるわ、古典的だが。カミングアウト、カミングアウト、カミングアウト、古典的だが市民のつもりになります。俺は市民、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 俺は市民。よし、うん、うーん、基本的には天の弱で、見て良いのでは。はい、借りして入れませんが全開費です。あんな髪の色が黒い、なんか言えよ。少し染めたんだけど、サンドラのちょっとわかる。クリス・アンナの占い結果見ないで。髪の色の話しただけ。そうか、クリス・アンナ白か、そういえば。自分が言うのもなんだけど、アンナに色付けいらなそう。アンナの髪が黒いとか言ってた時は別に占い結果とか関係なく、なんかゴミ起点として言っただけだよ、ロディ。そこ触れ続ける必要あんの？もう切り上げたいんだけど。あ、別にサンドラ白いって意味じゃないよ。言い訳も何も
言い訳も何も、アンナ触れたのとか、ゴミ来てんだけど、フレディ。そこ、ベースにしか、釣り位置、提出できないの。ここまでログ、伸びてるのに。延長希望。生存率高い。マリアのエマ生存意欲高いのはよくわからんな。ちょっと、フレディがガンガン要素にとってて臭すぎる。フレディがゴミ起点引きずり続けてる。フレディかマリアかな。お、サンドラ気が合うね。カミングアウト。確定白が増えるって話か。人狼は占い噛まないような気もしなくもないが、どうなんだろう。マリアで白を釣れるかな。ロディとアンナどっちか噛むとかありそうな気しない。ロディとアンナどっちか噛むとかなんかすげえありそうな気がしなくもないかな。あとは噛み位置としてはさ、どうだろう。ソフィアは片白アンナに、クリスかメアリー守る、どこ守るかな。アンナかロディ。アンナなんか要素ないな。
アンナいるの。確かに。30秒前。アンナ死んでね。片白に見るか。これロディ噛まれそうな気がしないか。なんかロディが噛まれそうな気がする。ロディ白だったらロディ噛んでもいいかな。メアリー片白だけどね。これクロス占いするんでしょ。これこの感じ。アンナの色は私は確認するっつってて、クリスは白角作ればいいとかって言ってるから、これは片白を噛みたくなるんじゃないかな。メアリーとクリスを噛むよりかは角白のところを噛みたいところ。であとはアンナか。メアリーとクリス分かんないな。どっちか噛むかな。いやどっちも真別に正直分かんないですね。これベグレベルっすね。どっちが真とかはないかな。じゃあ今日割とムラめなロディを守るとか。10秒前。ソフィアを沼と置いて乗っからなかったフレディに。ジェイはいいだろう。もういらんのじゃないの。ジェイいらんのじゃないの。ダメ。守ります。フレディは何を怒ってたの。グレに色をつけなかった点です。え、俺グレに色つけたけどね。マリアとフレディってなんでなんだろう。見てないのかな。ほっとくか。ちょっと怒ってるみたいだし。10秒前。あーそこ噛むんだ。ベグるのか。素直に占いを守るべきだったか。わかる。メアリー真な気がする。ここ黒うつくね普通。延長希望。延長希望。延長希望。天の弱で、アンナ確定白にせんでしょう。相当ログひどいし、アンナ黒にしたら破綻してもとりあえずゾンビリ出る。フレディすげえ私に怒ってる。キレてる。これさ、フレディ・ソフィア・ツルフないのって村もわかるでしょう。ならエマ・サンドラからじゃね今日。
延長希望。延長希望。延長希望。ソフィアは白くすんのか。エマはここで延長希望。今日エマがソフィア白塗りするのちょっと白くね。ここでエマがソフィア白塗りするの、エマ黒フレディ黒だと相当きついで、延長希望。延長希望。そうなんだよな、エマ目線ソフィア白塗りしたら残りフレディサンドラしかいなくなるんだよな。カミングアウト。どうすんの？微妙。まあそうだな。これ黒だったらうまいな。もしくは、エマ白。
絵真っ黒で出る発言じゃない発言が数多くある。エマはメアリー気味んの？1分前。メアリー気なら黒じゃね？メアリー気、気の天の弱で確定しろ、出すと思えん。ほぼ擬的行為に近いぞ。30秒前。フレディには教えない。10秒前。いや、メアリー疑要素あんまなくね。疑なら黒で、天の弱の位置がいない。30秒前。エマがここまでやるのってほぼサンドラクロ。いやでもサンドラクロ、エマクロでもやらんな。10秒前。なんかフレディが発狂してる。これ霊の守ろうかな、逆に。あえての霊守り、サンドラの色見るためにあえての霊守りいく。10秒前。あー外れた。とことん勘が外れるな、当たりが。とことん当たらないね。メアリーは破綻だよね。メアリー破綻じゃね？メアリー儀か。これ RP、ダメだこれ、メアリー釣りダメだ。負ける。まあまあ別に今黒もあるな、全然。
あ、つか J しかいなくね。うん、フレディ、フレディ、ロディ、黒だったら終わりかな。どうだろう。延長希望、延長希望、延長希望。まあ、エマ黒だとしてってことか。どうだろう、エマ黒だったらさすがに J 噛むかな。エマ黒推理しかできないよな。何言っても無駄そうだから。ん？え？マジ？エマソフィア、ツールフはないってわからねえ。ジェイ、ジェイはエマソフィア、ツールフ見てる、見てるなら反論する。いや、ジェイが見てる、見てないのに反論する意味ない。エマソフィア、ツールフはエマが、サンドラ釣りから縄転がそうとした時点でないでしょう。あんな仮要素どこ？ロディ、ほぼなくね。初日発言ほぼなしで、なし。
あんな市民なら利敵って味方やばくね。普通に PS 低いだけでしょ。うん、エマは、昨日は白かったけど、エマのサンドラ転がしってエマロディとかなら全然可能。エマ黒塾は相方1。いや、エマフレディは絶対切れるはず。フレディロディもあるから。てかそもそも、今日あなたに触れてなくね、フレディ。今日そもそも。じゃあエマ黒、ロディ黒なのかね。今日時点で、エマ黒だったらロディ黒だからじゃね。そもそもメアリー新宿進行が覆されたから、昨日までの考察割と無駄になった。メアリー新宿考察の元だとエマの発言が白かったで、消去法でサンドラフレディ黒だった。だから昨日まではフレディ殴った。今日はメアリー新宿じゃなくなった。だからフレディ、エマ、ロディ、エマの白さもなくなった。だから昨日の発言だって。めんどくさいなこいつ。昨日エマは、サンドラから釣り縄を別に寄せようとした。サンドロエマツールフなら別だけど、しかもエマはソフィアに白塗り。エマ黒だったら相当首締まる。ロディが同意してる部分もある。どこ噛む。フレディ完全に俺のログ見てないな。ロディじゃねえかな。やっぱロディか。これ守れなかったな。エマ、ロディ、黒。昨日書いた通り。
エマソフィア、ツールフを、否定からまずは、エマが、サンドラ釣りの日に、エマ、ソフィア、クロなら、釣り縄、寄せようとしない。エマロディ、ツールフなら、サンドラから、いくらでも、釣り縄、寄せれるし、じゃあダメ。もう J が、メアリーシーン、盲信、するなら、エマソフィア、ツールフ、ないとか、いくら言っても、無駄。もう無理かな。思えば、もう無理かな。 RPP 根拠とか言い出したら反論のしようがない。ただロディの黒要素探してこよう。諦めない。おい、ちょっと待って、延長しろ、延長しろ。1分前。
ジェイ、ロディの発言見て、いや、フレディ髪の方が良いでしょ。ロディ私目線、ロディフレディどっちが黒かわからない。だからエマの最後の最後の発言でしょ。あれ意味なくね。サンドラから転がす先はフレディかソフィア、そして黒がいるとしたらロディと言ってる。別にロディに転がせとは言ってない。それにロディ釣られる心配なんてほぼなかった。ジェイも3日目ロディするつもりなんてあったか。1分前。ないだろ。私もない。メアリー死んだと思ってたからな。確定しろ作る。天の尺はいないと思ってた。残念ながらいたが。あとはもう一個、私はフレディと対軸だった3日目。そこでフレディ釣りではなくエマサンドラから釣ろうと3日目の朝言ってる。10秒前。素直にフレディ、いいじゃん。はい。RPP か。ロディ入れないだろ、ジェイ。遅い。すぐ入れれるはず。これが本当の RPP 要素だぞ、ジェイ。すぐ入れないのはおかしい。私はすぐ入れた。俺に貼れ。ジェイ。貼って勝て。来い。メアリーがトロールしたおかげで勝ったぞ。あぶねー。ジジメアリーのトロールでなんとか助かったな。あぶねえ。狩人グッジョブ出せなかったけど、最後の最後にログで潰しました。無能狩人ログで勝つでした。諦めかけましたが勝ててよかったです。おっつ。